はい、皆さんこんにちは。カタリルームのカタリです。本日はですね、今から始めるドラクエ10ではなくてですね、動画ナンバー730番の、コメントに対するねお答えをしていこうかなと思っております。まあ、ちょっと予期せぬ、ぐらい皆さん見てくださっているので、まあいろいろね、書かれておりました。で、まあ、ほとんどがね、動画に対する、クレーム的な内容であったんですけども、まあ、10億買いに行ってみた点々点というタイトルだったんですけどね、まあ、それに対する内容だったんですけども、本当はね、一人お一人にお答えしていこうと思ってたんですね。で、昨日ちょっとイベントあったので、イベント終わってからね、全部やろうかなと思ったんですが、お答えできない方が、発生しておりまして、でやむなくね、しょうがないんで動画として、撮ってみることにしました。でコメント欄にはね、ここの動画のこういう動画を出してますっていうコメントと、あとそのリンクをね、まあ、コメントに貼れれば貼ってるし、貼れなければ、動画の概要欄の方に、新たに追加してると思います。そのようにしてこの動画にね、導いていこうかなと思ってるんですけど、なぜお答えできなくなったかっていうと、まあ、YouTube の中でね、まあ、ネット上全てだと思うんですが、書いてはいけない言葉、使ってはいけない言葉を使ってる方がいらっしゃいまして、多分ですけどね、アカウント停止になったんだと思うんですよね。で私の方としては、コメントに対してはね、コメントそのものをあの動画につけないようにするっていうのもできるんですけど、特にそういうのしてませんし、コメントに対して、何ですか、この人はどうこうだっていう通報とかね、そういうのは一切してないので、おそらく YouTube 側の絵引っかかって、コメントを削除されたか、その動画を見てコメントを見た方が通報されて削除されたかって感じで、アカウントが停止されない限り削除されないので、まあそういう形で何名かの方がアカウント削除されているのを、見ましたので、まあやむなくね、ちょっと動画でコメントしようかなと思いました。でしかもね、アカウント削除されたにもかかわらず、さらに新しい赤を作ってで、また書いて、また削除されてを繰り返している方もいらっしゃるのでね、ちょっとどうなのかなという。で、結論としてここで言いたいのはですね、YouTube を見るには、責任が生じるんですよっていうのを皆様にお伝えしようかなと思って、この動画を作ってます。どういうことかっていうと、YouTube だけじゃないんですけど、まあ、ちょっと先に言っとくと、この動画これ以上何も動きがありませんのでご了承ください。バック何にしようかなと思ったんですけど、とりあえずこの程度で我慢していただこうかなと思って、特に何もないです。まあ踊っときましょうか。踊りってなんかなかったっけ、笹を踊り。こんな楽しい気分じゃないんですけど、まあ YouTube に限らず、何かね、物を買うと利用規約みたいなのがついてきます。で当然 YouTube にも利用規約ってあるんですね。で私の方は、動画を作って配信する関係もあり、利用規約に関しては全て目を通してます。皆さんは目を通してますかね。登録するときに一応了承を得たということで、はいって返事して登録してると思うんですよね。で、読む読まないにかかわらず、利用してる限りは YouTube 側としてはそれを了承してると判断して、使ってもらってることになるんですね。で、YouTube の利用規約は非常に面白いことが書いてありまして、年齢制限がね、実は YouTube ってあるんですね。皆さんご存知でしたでしょうか。YouTube は年齢制限があります。動画を出したりするだけでなく、見るっていう側にも、年齢制限あるんですね。
13歳未満の方は YouTube をご利用しないでくださいというふうに利用規約に書かれてます。知ってました？要はいわゆる小学生ですよね。小学生はね、 YouTube 利用しないでくださいと書いてあるんですよ。で、どういう方がじゃあ使っていいのっていうと、20歳以上の成人された方、まあ大人の方ですね、いわゆる大人の方、もしくは、いわゆる、いろいろね、難しい言葉書いたんですよ、利用規約ってね。分かりにくい、一般の方では分かりにくい、非常に分かりにくい言葉で、だらだらと長々書いてあるんですけど、全部ひっくるめて簡単に言うと、要は保護者の方が責任を持っていられる、年齢の、年齢じゃないね、自分の年齢にかかわらず13歳以上の方で、何かあった場合には保護者の方が全てを責任を取れるという方、あるいは自分で責任を取れるという方が見てもいいですよと。20歳以上であれば誰でもいいというわけでもなくて、20歳以上であれば自分自身で責任を取れる方、あるいは自分で責任を取れない立場の方は、保護者に相当する人が、責任を取るという形になってるんですね。なので、特に悪いコメント、あるいはグッド評価バッド評価ありますよね。親指を上に立てているところをクリックするとグッド評価、親指を下に向けているところをクリックするとバッド評価で、バッド評価あるいは悪いコメントを書こうというのは別にいいんですけども、それをやるには責任が伴いますよというのを理解していただきたいなと思っております。まあ私の動画に関してはね、別にいいこと悪いこと書いてくれてもいいんですけど、動向を得るとね、YouTube 側があるいは世間が許しませんよということです。ということで、ちょっと私が想定したよりも見ている回数が、再生回数がね、ちょっと増えてしまったので、何らかの形でお答えしなくてはいけないかなと思っておりまして、それで、本来は先ほど言ったように一人一人にお答えしたかったんですけども、お答えする赤がなくなってしまった方が多数いまして、このような形にしました。で、今書いてくださっている方の、半数の方がですね、スパム扱いになってるんですね。で、これはね、ちょっとよくわかんないんですけど、連続で投稿されているのか、あるいは見ている方がね、スパムとして報告したからそうなっちゃってるのか、よくわかんないんですけど、多分どっちかだと思うんですけどね、投稿されている方の半分がスパム扱いになってますね。なので、いろいろ書くのがね、この夏休みだからかもしれないんですけどね、ちょうど夏休みの時期なんで学生の方が多いのかなっていう気もするんですが、ご自身で責任を取れない場合は保護者の方が責任を取るということになってますんで、いろいろ赤が汚れますよというお話です。自分のアカウントであれ、親のアカウントであれ、赤が汚れますよって話です。まあ、動画を出していればね、赤が汚れてくると動画を投稿できなくなります。で、見るだけだったらね、完全に汚れてアカウントが消えるまでは見ることができると思うんですけど、まあちょっと気をつけた方がいいんじゃないかなっていうコメントが多数あったのでね、まあ他のところでも同様に書いてると思うので、まあいいこともね、書いてる方ももちろんいると思うんですけど、まあその辺はちょっとご自身で責任どうやって取るのかっていうことを考えて書いた方がいいんじゃないかなと。まあバッド評価もそうですね。まあ、バッド評価はね、割と緩いので、バッド評価しただけで、アカウント停止にはならないと思うんですけど、ただネット上で使ってはいけない言葉っていうのはここでは言えませんけど、まあ一般的に当たり前のことですよね。そういうのを書き込んで、平気で書き込む人がいるんですよね。で、そういう人は、罰せられますよということです。まあ、リアル世界であればね、罰せられるだけでなくて、捕まってしまいますのでね、そういうことに対して YouTube では、
アカウント停止という形を取ってますので、まあ、そこはちょっと気をつけた方がいいんじゃないかなと思いました。まあということです。そういうことを言いたくてわざわざ取ってしまったんですけども、まあこれをね一人一人に答えていくとまた面倒くさいので、まあこういう形を取らせていただきましたということですね。まあ昨日のイベントでねいろいろごたごたするとまずいかなと思って、イベント後に、まあイベントの前に撮ろうかどうしようかねちょっと迷ったんですけども、まあイベントの後にねこういう動画を出させていただこうかなと思いましたです。ということで皆さんもね、ぜひともコメントは、書いていただいてよろしいんですけども、気をつけた上で、YouTube の方を利用しましょうということでございます。で小学生の方ね見てる方いらっしゃると思います。この動画を見てるかどうか分かりませんけども、小学生の方もねまあいいんではないかとは思うんですけどもね、 YouTube としては責任は持ちませんよということですね。まあおそらく法律上の問題だと思います。13歳未満だと罰するのが非常に難しいんですね今の法律だとね。なので、YouTube としては見ないでくださいとはっきり言っておけば、何があってもねそういうふうに書いてますからって主張ができるのでね、そのための利用規約にそういうふうに書いてるんだと思います。まあ他のニコニコとかちょっと使ってないので利用規約見てないから分かんないんですけど、 YouTube ではそのようになっておりますということで、まあ皆さんでね楽しんで見ていただければなと思っておりますです。それではね、以上でございます。最後まで見ていただきましてどうもありがとうございました。この動画がどう評価されるのか分かりませんけども、一応コメントはね書けるようにしておきますので、何かあれば書いていただければなと思っております。それでは最後まで見ていただきましてどうもありがとうございました。